はしんちゃんがかぶってるよ。じゃあ始めようと思います。これはブレックファーストだ。これはブレックファーストだから。そうです、ブレックファースト。これチキン、ブロッコリー、ご飯、ライス、カニ。おいしいです。
今日は早く起きました。でも今日はまだ少しだけ暗いんで早く起きちゃった。ご飯終わったらもう大丈夫ね。みかん紹介していきます。このでかいやつです。
バイバイ。